せっかく夏ですので可愛らしいこと、仕事も未来も恋人も今は初めて可愛い。さあ、私のホテルに参りましょう。波のプール、スプラッシュ、溺れなさい。失礼。どうです、どうです、どうです。水辺にはいい、海には人魚。ほらほら、こっちだ。軽く人なんだ。客人煩悩。さあ、弾きましょう。波のプール、お疲れ様。狙いに行く。失礼。痛い、怖い、少女に当たりません。より淡く、より強く、こちらです。狙いの道、客人煩悩。さあ、弾きましょう。してしまいます。水辺には海、海には人間。波のプール、お疲れ様。深い海に誘いましょうよ。スプラッシュ、はい、もちろんです。我が誓願に傷はなく、迷いも嘆きも大切に、海の泡に返しましょう。ジム両親、一緒の代表、ニルバーナラッキー、ヘブンズフォーク。踏みにじってしまいましたか。手加減できずごめん、遊ばせ。これも夏の魔力ということで、懲罰はここまで。エコーの時です。小さき命にもゴムの魂、慈しんで終わらせましょう。泡のように溶け出す、ニルヴァーナラッキー、ヘブンズフォーム。差し上げます。はい、では、マーメイド、泣きすがる。一罰、二罰、三罰。おとなしく、神妙に泣きすがる。痴漢多数、よろしく。ぶち込んで差し上げます。シュート、つるつるになる。泣きすがる。痴漢多数、よろしく。
ことなし。神妙に。ほら、マルチ。シュート。スカンタさん、よろしく。次はもっと。ぶち込んで差し上げます。体罰が欲しいのです。ショータイムですわね。ええ、はい。懲罰はここまで。栄光の時です。小さき命にもゴブの魂、慈しんで終わらせましょう。泡のように溶け出す。ニルマーナラチヘブンズフォーム。人魚の力を得た私に勝てるとでも？伊達にヤオビクには名乗っておりません。幻と知りながら求めるなんて。私が大きいのか、皆様が小さいのか、些細なことでございましょう。ほんの、かき消えてしまう水。味わい深く。夢のように、むさぼるように、恋のように、可愛らしいこと。驚きました。泡と消えるのが定めかと。特別です。ええ、忍者ですね。そう、そう。これがすべてあなたのもの。おいきなさい。客人煩悩。驚きました。秘密、蜂蜜、弱滅です。ええ、忍者です。お行きなさい。30号、これがすべてあなたのもの。夢のように、仏道無常誓願状。ええ、これこそ間違いなく衆生なくして浄土なし。その苦しみが
我が楽しみ。ニルマーナラティヘブンズフォーム。なかなか味のあるお方でした。食べがいがあったかどうかはまた別の話ですが。こんにちは、マスター。ヤオビクニの役職をいただいた疑似サーヴァント、摂政院キララと申します。クロスも。まあ、ムーンキャンさん、とても珍しいクラスなのでしょう。なんでも月の聖杯戦争における大物枠とか。私のような女に務まるのか、とても不安で。とはいえ、これも何かの縁。マスターの期待に添えるよう、精一杯キャンサーさせていただきますわね。ヤオビクニの肩書きのおかげでしょうか。こうして成長することに、何の憂いも懸念もありません。こんなにすがすがしい霊気の成長は他にないかと。残念です。もう少しだけ普通の水着でいたかったのですが、この水着は弱者を踏みつけ強者をひざまずかせる支配者の霊気。あなた様もそう望まれるのでしたら、同じように扱って差し上げますね。霊気の強化、滞りなく。ええ、これでより無謀く、厳しく、皆様を押し付けられますわ。外見に変化はありませんね。私はこのままでも構わないのですが、さらなる力を望むのでしたら、どうぞお進みください。私も、警棒を握る指に力が入るというものです。キアラポリス、パワーアップです。今日も楽しく、マゾブタの皆さんにご奉仕しますね。何を口走っているのでしょう。私、魔法少女というのはこういうものではないような。ついに暴かれてしまいましたね。そう、これが私の真の姿。どこから見ても人魚姫、まるで竜宮城の乙姫のようです。ええ、そういうことにしておきましょう。マスター、一体私は何を食べたのか、それを知ってしまえばあとは落ちていく一本なのですから。まあ、まだ私にこのような困った方ですのね。手がつけられなくなっても知りませんよ。お喜びください、市長。都市のレベルがアップしました。なんて冗談です。もう十分に大きいのですから、これ以上なんてねえ。枯れた水路に潤いが戻るよ。とにかくこの姿は燃費が悪くて、よければもっといただけますか。
とっても冷たい。山といえば滝な私でしたが、湖で泳ぐのもいいものですね。魔法少女やら怪異の神獣やらいろいろとありましたが、それらすべてひと夏の夢、深海に帰る幻に相違なく。鬼の隠れん、殺生院の目にもきら星みたいな。とにかく今はただ純粋に陸に焦がれ、夏にほだされた夢見る童心。どうか仲睦まじく一生の思い出を作りましょうね。